ですね、この真ん中にある火の鳥あるんですけど、ここを囲んでる虹色のこの物体があります。これ実はある女の子が今日このオールドリーム感謝祭のために、手作りで作ってくれたキャンドルです。魂込めて作ってくれたと思います。ぜひその女の子を紹介させてください。じゃあまゆちゃん立っていただいていいですか。まゆと会ってまだ3回目ぐらいかなですでもなんか彼女なりに今日のことを感じてこれを作ってくれました。これを灯してからその間接照明で歌ってもらおうかなと。あ、いい、うん、じゃあ最初虹の始まりの赤を前に灯してほしいと思います。なんかキャンドルアーティストとして米とは米とかキャンドルのそもそもの意味とか俺に教えてくれ。ぜひみんなにシェアしてください。ちょうど本当に夢銀行にぴったりだなと思って今日はイメージして作ったんですけど、まず淳之介くんの前にあるのが地球のキャンドルなんですね。これもキャンドル、はい、で、その今いる私たちの場所から天に思いが届くようにっていう銀河に向けての祈りの意思というか伝える一つになればなと思ってまず地球を作りました。でその次に虹のキャンドル、七色のキャンドルを作ったんですけど、虹っていうのは架け橋っていう意味もあって、で虹は7色なんですけど、一人一人の体に持ってる7つのチャクラの色でもあるっていうことと、一人一人の個性の色としても表されるのかなと思って、その地球と虹でその地球から銀河の架け橋になればなと思って作りました。思いを込めてまず私が赤を灯そうかなって思うんですけど、次に誰かにこうお渡しするので一人一人バトンをつないで7色灯してもらえたらなって思います。
やらさせていただきます。改めて、まゆ、ありがとうございます。